どうも、ベトナム在住の内津です。友達のスーパーカブね、今日セルモーター分解して、確認していきます。これが原因だったらいいんですけどね。まずはね、洗浄ですよね。これは全部つけちゃってもいいのかな。いけるか。それじゃあバラしていくんだけど、これってホンダの純正のセルモーターとちょっと違いますよね。モーターがあって、こいつがオフセットしてるんですよ。確か本物はセルがエンジンの上にあって、で直接だと思うんですよね。だから多分このギアがなんかグリス切れとか起きてると思うんですけどね。4つで外せるのかな。硬いか。いや、ショックドライバー使わんと無理かな。これで回してみよう。舐める前にちゃんとしよう。これで叩けんじゃないの。こんな感じじゃない？叩きます。いやいやいや、よかった。崩れるかな。ああ、いたいた。ここにギアが1個あるだけ。これがいや、何も無理かかってないな。いい感じで回るもんね。こいつが硬い？抜いちまうか。なんかゴミ。うわー、ブラシももう、すごいな、ゴミが。この中をきれいにするけど、これブラシあんのかな。ブラシがもう終わりやね。これね、中の汚れがひどいんで、とりあえず一旦洗ってみます。いけるかな。これって洗っていいんだよね。これね、もう一回掃除してそこそこきれいにしました。ここのギアの破損はないし、コピー部品だからちょっと作り悪いんですけどね。この中のベアリングもね、別に周りはおかしくないです。そんでこれも掃除をしたと。結局ね、問題はここが汚れてゴミも溜まってうまく回らないんじゃないかなと思うんですけどね。で、ただこいつだ。このガスケットはもう一回使えるかな。ブラシね、まだ残ってるんですけども、家にね、ホンダの純正持ってて、多分ね、これがハマりそうなんですよ。寸法同じだと思うんで、ちょっとせっかくなんでね、こいつを変えてみたいと思います。硬くなってるな。こいつゴムなのかプラスチックなのか。
いや、抜けた。元はプラスチックかな。まあいいや、使い回ししちゃおう。今の抜くとね、これが抜けるんだな。んで本田さんと一緒でしょ。多分いけるっぽい。あら、長さがちょっと違うか。いけんのかな。微妙にサイズ違うけどな。どうしようかな。あ、待った待った。いけるやろこいつで。無理やりでもつけよう。でこれが入れば中にね、入った。オッケーやん。いけるでしょう。そしたらこっちも変えましょう。こっちもね。いけるよね。まあ片方入れ、両方入るか。くそー、ここのサイズ違うのか。うわー、でもこれ使いたいよな。ねえ、もうあとちょっとしか残ってないもん。なんかあったかな、端子。ああ、何かってね、穴のサイズが違うんですよ。このこれね、穴のサイズ違ったんですが、同じサイズのがありました。ちょっとね、私が持ってるのはかなり薄いんで、2枚重ねでねやってみます。まずはこれを外していくのよね。ちょっとちぎれたけど取れた。オッケー。これでいいでしょう。最後こいつだ。これをね、ちょっとペーパーで掃除すればいいだけだと思います。そんで今一つモーターの理論というかあれが理解はできてないんだけど、ここのゴミって取んなきゃダメなんだよね。ここにね。こんな感じでね、ゴミが詰まってますよ。さあ、これでいけるんじゃない？さあ、組み立て開始ですよ。これ一応オイルを垂らした方がいい？そんで、あれ、なんでこんなところにクリップあんの？クリップというか、これ位置がずれてんじゃない？下に折りすぎ？映ってる。ここにね、なんかあるんですよ。ここに溝があるから、ちょっと動かしてみるか。
いや、ここにあるのが正常なんじゃない？もしかしてこれの位置がずれて周りが悪くなっただけとか、そんな理由？まあいいや、組み立てていこう。これね、はめました。もしかしたらこれの位置がずれて周りが悪くなっただけとかね、そんな理由かもしれないですね。まあいいや、これでよくできるでしょう。で、問題はこいつよ。ここのブラシをね、押すために入れるバネ、こいつがあるとね、はめ込みが大変な時があるんだよな。うまくいくんかい？ね、なんせこれを奥にしながらこいつを入れなきゃいけないんでね、手がね3本か4本欲しいんだよな。パチッと止めとっときゃいいんでしょ。普通のクリップでもいいか。ちょっと取ってこよう。ちょっとこいつ使ってみます。あんまりねこの線に負荷はかけたくないんだけど、これで一旦は抑えれる抑えれるけど、どうやって入れるよ。さあ、うまくいきたい。無理だ。どうしよう。ちょっとググってこよう。今ね、カメラ止めた途端にひらめきました。多分だけどこいつ外すんだ。今回何を苦しんでるのか、うまくカメラに映ってんのかな。多分ね、ここでね、ここではまりゃいいんじゃない？こういうことでしょう。違う？そうだよね。うわ、こっちも汚れてるからちょっと掃除しよう。いやいや、とりあえずね、はめ方はあるようで、これもね動画にしませんでしたが掃除しました。なんで、よし、ね、こうすりゃいいんだ。いけるでしょう。さあ、ここまで来たらあとは大丈夫だと思うんだけど、組み立てる順番あんのかな。まずこれ入れてこう。ここギアはね、なんとなくモリブデングリスがいいのかなと思ってこいつをね使ってみます。ただこれはモリブデングリスというよりはモリブデンブレーキラバー、ゴム用なんですけどね。まあまあモリブデンが入ってりゃいいんでしょう。ここもグリス塗っとくか。それこそここがモリブデンラバーじゃない？硬いな。上押さえないとやばい。抜けちまう。いけるか。
どうする？引っ張っちまうか。最後に引いちゃおう。そんでこれがこうついて、こいつがはまりゃいいんじゃない？こういうことでしょう。よし、力技やけどここを引っ張っちまえばいいんじゃない？よし、いけたー。ここにネジはまんのかな？微妙やな。まあどうかなるやろ。いや、組めた。ここの周りは少しはやわくなったけどまだ重いかな。いや、今日で終わらすつもりだったんですけど、組み込みに時間かかっちゃったんで、今回はね中編でこれで終わりにします。次回ちょっとね実際はめ込んで回るとこまで確認したいと思います。それでは今日はここまでです。それではまた。